それを使うには一世紀待たなければならない。そして運よくそれを手に入れたならば、ありふれた夢から底なしの欲望まで叶えられぬ願いはないと言われている。だが願いが聞き入れられた時、それは自らの体色を漆黒に変え、邪悪な心を増幅させる闇の世界の道具へと姿を変えるのだという。そして闇の道具となったそれのすべてを浄化しなければ望みを叶えることはできないのだ。それが伝説の灰と呼ばれるものなのである。じゃあ息を止めて。はい、じゃあ今度は背中を見せて。はい。わあ、先生 SF を好きなんですか？え？あ、それ？なんかね、こんな現実的な仕事をしているとそんな夢も見たくなるのよ。へえ。はい、じゃあスカートも取ってくれる？はい。ミルキーチェンジ！のうさぎでぴょん。これまでルミ様には本当によくしていただいて、このキャベツにいたしましても、あ、新鮮なものを与えていただき、哀愁ございました。しかし今しがた私の探していたものの出現を感じ取りましたので、これにて失礼させてもらうぴょん。何言ってるの、あなたどっから見たって人間じゃない。バニーガールの格好をしてるからってそんなこと。ウサギは世を忍ぶ狩りの姿。私は天の川の中心にある惑星スノーホワイトからやってきた宇宙人なのでございます。それじゃああんたエイリアンだっていうの？さようでございます。目的は何なの？地球の征服でございます。地球の征服？話し合いましょう。まさかこの私をどうこうするつもりはないわよね。それに恩ってものはあなたにもわかるわよね。ドキ。そうなのですよね。そうなのですけど、ごめんなさい。もうのんびりしていられないんです。このゴーンは忘れるかも。ああ、
にやらせてもダメね、サナエ。あんたがそんなところでトロトロ掃除してんのが悪いのよ。私わざとぶつかったんじゃないんだからね。どうすんのよこれ。まったく使用人失格ね。信じらんないわね。おやおや、なんてことをしてしまったんだい。旦那様、パパ。お許しくださいませ旦那様。私私はいくらでも許してあげるよ、これくらい。申し訳ありませんでした旦那様、ありがとうございます。でもね、この壺は君を許すだろうかね。痛かっただろうからね。人に置き換えたら腕かな。パパどうしちゃうか。そうだね。とりあえずこの腕を。お許しください旦那様、今すぐには無理ですが必ず弁償いたします。弁償？何を言い出すかと思えば。サナエ、お金のことなんてどうでもいいんだよ。私はね、壺の気持ちを考えてるんだ。壺の痛みが伝わってくるだろう。サナエ。怒ったのかい。お前、何を始める気だ。ペルソナクロスフェード。チェリーパイ剣山。サナエなのか。私の聞き方を知らないようだね、僕。私はね、チェリーパイ様って言うんだよ。あ、こんなことしてただで済むと思っているのか。あ、まだそんな口が聞けるんだ。はぁ。小娘が。何見てるんだい。僕はいやらしいんだね。うわっ。さっきまでの異性はどうしたんだい。サナエ、あんたに好き勝手なことはさせないわ。大学で私は伊達にいじめの女王様と呼ばれてるんじゃないのよ。私の無知を味わいな。痛い。いじめの女王が聞いて呆れるわね。その程度だったとはがっかりだよ。あんたとは格が違うってことを教えてやるよ。その体にね。どこへ行くの、お嬢ちゃん。お嬢ちゃんにはずいぶん世話になったからね。楽しかったわよ。それだ。
ここにも本物と呼べる SM の女王はいなかったか。ひょっとしたら私の願いが叶うかもしれない。ないぜ、アリスのやつ。一文字、ありがとう。よくやった一文字。さすがだな。お手柄だぞ一文字。一文字がいるから我が舞台は怖いものなしだよな。坂本よ、一文字がいなかったら今のお前は鉄骨の知った時期。命拾いした。しかし、それを受け止めるとはな。そうそう、持ち上げたってんじゃなく上から落ちてきたんだからよ。女じゃないよな、まるで。おい、そんなこと言うな。あいつは人間じゃないんだ。畜生。俺がサイボーグだからってあんまりじゃないか。何も好き好んでこんな体になったわけじゃないんだぞ。俺だって他の人と同じ人間の心を持ってるんだ。人間なんだぞ。人並みに恋だってしたいんだ。俺みたいな機械女なんて生きてたってしょうがないのか。諦めるのはまだ早いかも。何やってるんですか？うわあ、シオ、びっくり。
は京子さん。京子さん、お休みの日なのに何の用事？別に近くまで来たついでにプラプラっとね。そういうあなたは？私は麻雀やってくれそうなメンツを探してるんです。志保ってほんと見かけによらず麻雀好きよね。清美、まだ？あら、取りに行ったきり戻ってこないからみんな先に行っちゃったわよ。ねえ、清美いるんでしょ？ねえ、ひょっとして私が小室くんと遊んだことを怒ってんの？黙ってたのは悪かったけど、でも誘ってきたのは小室くんの方なんだよ。何かしら。ごめんね、清美。やだ、見ちゃったの？誰？あなた、清美じゃないわね。近いわ。どうしよう。ねえ、志保。はい。メンツ探すなら、もっと人の多いところに行った方がいいんじゃない？麻雀、今日はもういいんです。それよりも京子さんといる方が楽しいですから。ああ、もうどうやってまこうかしら、この子。見ちゃったなら生かしておけないのよ。見つけた。あ、何あれ。どうやらあれが邪悪な灰の持ち主ね。ダメです。あんなおっかなそうな人と戦えないぴょ。タバコに火がつく程度の魔法じゃ勝ち目ないわな。何なのかしら、あの子たち。志保？おどき。誰だあれ。まさかあの女、モンスターを倒しちゃおうってんじゃないでしょうね。あー、もう私こんなことしてる場合じゃないよ。せっかく見つけた獲物なんだから早く倒して。でも志保がいるから変身するわけにもいかないし。あー、京子さん大変、早く警察に知らせないと。そうね、じゃあね、志保、あんた行ってきて。何言ってるんですか。こんなところにいちゃ危ないんですよ。そうね、でも。見つけたぞ、モンスター。全ての望みを叶えるっていう伝説の灰を手に入れるために貴様を浄化してやる。まあ、私をどうするですって。ちょっと待ってよ、あのモンスター私が倒すんだから。邪魔をするんじゃないよ。あいつは私がたっぷりと可愛がってあげるんだからさ。そんなずるいぴょん。あの怪人さんは私が見つけたんだから。まあ、この子たちみんな伝説の灰を狙ってるってわけ。私が。私が。黙れ黙れ。悪いけど他人に譲るわけにはいかないんだよ。レモネードトランスフォーム。来い、この化け物。
うかしてたら先を越されちゃう。私もこうしちゃいられないわ。スイッチフラッシュ、スイッチパイ参上。伝説の灰はこの私がいただくわよ。あなただったの。あらら、また一人増えちゃったぴょん。行くわよ。スーチースティック、同じ手で倒せない。後からやってきたくせに随分と勝手なことするじゃないか。何よ、こいつは私が一等先に見つけたのよ。後からやってきたのはあんたたちの方でしょ。するには早いわよ。さあ、私が昇天させてあげるわよ。ずいぶんひどい扱いじゃないの。何お嬢際の悪い子だ。話しなさい。スーチー、あい。あった、眉間のところがウィークポイントね。そうか、ありがとうよ。一番まともなやつ。そうはさせない。ホットカーク。わー、痛そう。よくもやってくれたな。何よ、文句ある？ずるいことしようとするからじゃないの。俺の邪魔をするとはいい度胸だ。なぜ向かってこない。何あれは。よし、私が決着をつけてあげるよ。でね、あんた、あんな。さあ、遊びはこれまでよ。とっとと私に浄化されちゃいなさい。あんたの相手はこっちだよ。こうなったら竜巻戦だっけ。あら、こいつを浄化したのは私だったようね。
ねえ、みんな伝説の灰を狙ってんの？ああ、叶えたい願いがあるからな。でも伝説の灰ってあと9個もあるんでしょ？じゃあ、それ全部集めるまでさ、みんなで